11月半ばですけど、下旬だよ、もう下旬今日釣れますか？釣れやるしかないだろう、今日今回はちょっとでかいのでかいのだけを狙っていこうと思って、小さいのいらない。俺今回最近おすすめのオオサンショウウオ、あともう一個いいやつ探してきたから、バクチョウルアー、オオサンショウウオに次ぐバクチョウルアーか。めちゃめちゃヤバいの見つけてきた。おお、いいね。これはヤバいよ。しかもや、いろいろ数あるルアーの中からもう俺激戦したから、うん、もう調べて調べて、その中でもデカバス取るためだけのワーム、絶対釣れる今日50。もう釣れるよ。おお。で俺は60年釣れるといいなと思ってるけど、まあまあね、あそこそこの教育ダムってさ、60はさ1年に1回出るかどうかなんやろ。そんなもんじゃないかな、あんまり聞かんのやろ。60はもう聞いてないや。そんでもそれ取ろうよ。50後半じゃな、出てな。いやいや、6もおるね。6もおるだろうな。やるしかないで。まあ俺オオサンショウウオで釣ったろ。オオサンショウウオ、お前オオサンショウウオか。オオサンショウウオで釣ったるよ。オオサンショウウオあれいいよな。あれいいよ。俺も最近お気に入りなんだわ。あれもゲイリーも名前変えてオオサンショウウオにしてる。この間琵琶湖行ったら本当に47。奥琵琶湖の47って価値あるのよ。でかいよな。いや俺何年何までかなり行って、うん、最高が43だったの。ああ奥琵琶湖で一撃。俺オオサンショウしたらでかいの釣れるんじゃないかと思って変えたら一撃やったの。オオサンショウウオ、持って、オオサンショウウオ、はい。さと言ってもいいよ。46、7あるね。ちょっとメジャー持ってきてないっていう。自分がやってやりましたから。今までの苦労は何だったんだ。そう。今まで山線香とカットテールとお前芋とか投げとる俺は何やったんやった。あれ。いらないいらない、そんなるわ。だろ、うん、山線香はいらない。山線香とカットテールといらんだろ、その辺。いらない、オオサンショウウオさえあったら。オオサンショウウオだけでいいよな。6取れるよ。やるしかないっしょ。やるしか。景色がめちゃくちゃいいね。結構ね、こうやって一回こういうエレキ線なんだけど地形変化を味わっちゃうと、もうちょっとおかっぱりに戻れなくなるね。おかっぱりに俺戻れなくなってきた。戻れんだよ。この地形変化がたまらない。ちなみに自分昨日野池で坊主ぶっこいてます。なのでね、その坊主だった怒りをね、四国の野池で坊主こいたんで今日はやりますよ。前回はね、結構8メーター9メーターラインでバイトが多発してたんです。で、そこ8メーターラインの底でまあ小さいバスがいっぱい釣れたっていう状況だった。まあ日によって違うと思うんですが、まあこの辺を攻めていこうかな。この辺の 8.6m ベイトがすごいね。これハスとかもいろんな魚種が群れになってるな、これ。あーリーチオン、リーチオン、あそこの杭についてるな、でかいの。うわリーチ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 だリーチ。このね湯煙がねめちゃめちゃ心地いい。多分ね、マイナスイオンの塊なんだよ。マイナスイオンがバー来てるから、これは釣れる。やる？やるか。まあ、なんでやんの？とりあえずクランクベイトディープ。ディープ探るよ。ディープクランク。探ないよ。ちょっと俺の撮ってもらっていいかな、それ。スピニングの方なんですけど、皆さんいろんなね、ルアーを投げたがるんですよ。木口さん。これ知っとる？オオサンショウウオか。正直このルアー以外いらん。これだけ投げときゃいい。どこ行っても、まあ、多分釣れるよ。いやどこ行ってもオオサンショウウオだけ投げときゃいい。あといらないから釣れるよ。もうクランクとかオオサンショウウオだけでいいから来い。オオサンショウウオ釣ってよ。今日釣る気満々だなお前。満々だよ。60釣ったろうや。その投げた時に手を離すってあんただけってコメントで叩かれとったで。褒められとった。叩かれたんじゃなくて、あんなキャストできるの菊池さんしかいないって。投げた時にそのままスピニングリールのように。俺スピニングリールしかもともと使ってないからこういう投げ方できるね。しかも両手じゃないと投げれない。
オオサンショウウオ。ここ 7.6 メーターラインです。あ、お前オオサンショウウオとラバジグか。俺デカバスしか食わんから、こんなの。このシルエット。やばいやん。やばいでしょ、これ。釣れる釣れる。でかいのしか食わないと思う。そのジグと。釣れた釣れた釣れた。おるけど、いいよ。朝一。いいね。食った食った。オオサンショウウオ。おお、もうオオサンショウウオ食った。オオサンショウウオ。もう大きくないな。よし。ナイスバス。オオサンショウウオやばくないこれ。なあ。これ。オオサンショウウオ。ほら、30。30センチで。もうね、投げて、もう投げるだけオオサンショウウオ。菊池さん。簡単に釣れすぎて面白くないんじゃないか。オオサンショウウオだけ投げとけばいい。本当に。俺オオサンショウウオにあのラバージグとかいらんことしちゃったから。いらん。オオサンショウウオだけ。オオサンショウウオだけのシルエットの方がいい。うん。ありがとう。要するにオオサンショウウオだけ投げろ。他のもん投げるな一切。そうする。一切もうクランクとか捨てろもん。今日家帰って捨てていい。オオサンショウウオだけ。お前やっぱその色か。この色がいい。オオサンショウウオ。リアルカラー。オオサンショウウオ。何？これオオサンショウウオのリアルカラー。そのものほんまちょっとメロンウォーターちゃうんか。いや、オオサンショウウオからリアルから釣ってくれ。おるよそこに。食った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 。またでかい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 。よしでかいバグでかい。おいでかいやないかお前。ちょっと取れるか取れるか。おい取れるか取れるか。40あるぞ。40。おいオオサンショウウオ30アップやで。32。オオサンショウウオいいっすね。これやっぱオオサンショウウオだな。もうね、ひったくりバイト。さっきからクランク巻いてるけど何の当たりもないもん。だからオオサンショウ以外のワーム必要ないよ。必要ないな。はい、ありがとうございます。結構の横はええ。あのね、ここのリザーバーのバスもう食料豊富で、あのパワーがすごい。結構いいバスやねこれ。いや今マジで40ぐらいかと思った、うん、当たった時ですごい引いて上がってきたらまあ30ちょいなんだけど、もう本当にいいと思う。どういいバスやな。ちょっと白いな。白っぽい。やったありがとう。逃げなさい。ああ大丈夫。お釣れるワン見つけたで。何これ逆光になっとるわ。釣れるワン見つけたぞ。何スパイロン。デカスパイロン。スパイロンでかいよこれ。もう見つけたって俺が買っていいやつやんかお前。これ釣れるでこれ。お、いいね。セッティングも綺麗丁寧で。いいよこれ。で、テキサス。テキサス。これはでかいの。お前釣れたら50。いや60だろ。6来る。やれよはよ。やれやれ。来る6。やれはよ。菊池さ ん。バックラですか。バックラじゃないよ。俺がバックラするわけねえだろ。俺はバックラなんかせんの。ちょっと練習したらベイト。バックラなんかせんの。おい、またオオサンショウウオ。おい、また食ったんか。食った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 。マジかお前。おい、でかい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 。よっしゃ。おい、でかい。バランス暴れた。でかかったぞ今の。ああ、オオサンショウウオだけ投げろっつってんだから。他の投げんなよ。おい、見てみこれ。なんや。全然釣れんこれ。オオサンショウウオに変える。オオサンショウウオだけ投げとけっつってんだから。もうこのね、オオサンショウウオっていうのは見てくれたら分かんないけど、もうこれ見て、これのね、まさにもうこのピロピロ美人魚やると尻尾がほら、もうアピールがすごいんですよこれ。めちゃめちゃ釣れるよオオサンショウウオ。おそらく今日本に売ってるワームの中で一番釣れる。絶対負けない俺のオオサンショウウオ。大自然の中ね、オオサンショウウオでやってってますよ。食った食った。でかい。いや、おでかい。おでかいでかい。 でかいが。おいおい、よいしょ。最大じゃないか。お前で持ってくれよ。オオサンショウウオ最大じゃないか。これこのダムの
いい魚やっぱりお前。オオサンショウウオか。最大83。34.5。43。お前オオサンショウウオかやっぱり。来た。過去最大。48。オッケーオッケー。いい魚やん。おるなやっぱり。ベイト界隈。これ見てね。水温 15.9 度あるね。これ釣れるぞここ。食っとるぞここは。食っとる。食っとるわここは。食っとる。食っとる。え？食っとる。食っとるぞここは。食ったんかお前。いや食う。食う。食うとる。今日お前50取れなお前恥やね。おお恥やな。松代までの恥や。おお。徳川家康。絶対取れよお前50。徳川家康松代までの恥や。おお前徳川家康の生まれ変わりらしいな。昨日言われたもんな。内緒の話やでこれ。怪しい占い師に。ちょっとこの辺のね 7.2 メートルライン。スパイスリンプ。出ないよ。オオサンショウウオ。オオサンショウウオ。でかいでかい。来た。釣れてるやん。めちゃめちゃでかい。今日最大。これはでかい。ちょっとやばいやばい。おい。うわ。でかいでかい。でかい。振った。おい。ちょっとカメラカメラ。頼む。おい。でかいでかい。ちょっと待ってよ。おい、これです。今日最大だ。慎重に上げろお前。ここだよ。いやーめちゃでかいでかい。よしよし。いやーよーしゃ。48分。おーし、やったなお前。よっしゃー、やったなお前。おい、オオサンショウウオ。おこれはでかい。でかいぞこれ。野生取る。なんでこんな野生取るん。やっぱ釣れるオオサンショウウオ。オオサンショウウオ。これはやっと。え？顔がでかい。やっぱでかいってこれ。ほら。何センチ？40。よっしゃー。40センチや。上がる？ここ置いて。38。38。おっしゃ。50ぐらいある。あ、逃げて逃げて逃げて。これ逃げて。やっぱオオサンショウウオの時代来たぞお前。来たな。ちょっとやったってくれオオサンショウウオ。オオサンショウウオしか釣れてない大体。おお。やっぱね、オオサンショウウオ。オオサンショウウオ強いんすよ。お前ついにバイブレーションか。TD バイブだ。ダイワの TD バイブ。投げてくれ。釣ってくれ。巻き物だよ。浅瀬を巻いてくるから。食った食った。ちょっとでかい。カメラ撮ってカメラ。やばいやばい。食った。マジか。マジマジ。ついとるついとる。食って潜っとるわ。潜っとんの。ほら。キレキシ。聞いてる。潜っとる。これでかい。めちゃめちゃでかい。これ60だ。60。めちゃめちゃでかい。おい。ついてるぞ。どこにおるんやお前。おい、どこにおるんやお前これ。潜ってでかい。あ、潜られた。あ、潜られた。連れて潜られた。ついてるついてる。でも、バイト。目に入っとんか。目に入ってる。切られるぞ。ついてるついてる。ちょっと。魚の。潜られた。ああ。うわ。いやでも完全についてる。あ、ついてる。ついてる。ついてる。完全についてる。潜ってどうなっとんや。出てきた出てきた。おお、来た来た来た。やったー。やったー。やったか。でかい。釣り取ったやろ。オオサンショウウオポイント。釣り取ったやろ。おやった。そんなでかくねえな。この口のさ、
冬になってくるとさ寒くて口内炎っていうか赤くなってくるのがいいよね。ああなるほどな。ごめんね叫んで。そうでもない。三十三。三十。三十五。連れとったな。ありがとう。いいよ。でかい。でかい。でかい。マジでマジで。よしよし取れ。マジやぞお前。でかい。マジででかい。何センチや。よっしゃ。取れ取れ。よっしゃ四ジャンプ。よっしゃ。マジででかい言うあれでもないけど。なんかさっきのバスと違って綺麗じゃない。うわ危ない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 。ちょっと待って待って待って取って取ってめちゃめちゃ綺麗な答えやないかお前ってお前これでかいぞ。オオサンショウウオかやっぱりここ。ここオオサンショウウオのポイントは釣っただろお前。おるんだここオオサンショウウオ。おるがな。これサムネに使え。これサムネに使え。なんか綺麗なバスやな。来た来た来た。オオサンショウウオ。おおでかいでかい。オオサンショウウオオオサンショウウオ。おいでかいやんか。もう一匹。ああ。でかいぞお前それ。ね、でかい？まお前も来た。来た。来たの？ダブル。ダブル。ダブル。お前のゴミ。ああ。よしちょっと俺の方はでかい。ああでかい。ちょっとやばいぞ。おっしゃー。やばいの釣ったなお前それ。オオサンショウウオ。何これ？これ。オオサンショウウオがぶっ飛んでった。ではそれはあれなんだけどちょっと胃潰瘍ですね。ストレス性のちょっと見てもらったら分かるんですけどなんか割れてるそうですか。うん、なんか口の中からこれ何これちょっとストレスが胃カメラ飲んだ方がいいかも。これなんかなんだあれもしかしてびっくりして戻しちゃったのかな。おっしゃ、こちら。ほら、でかいやろ。何匹目やお前。何匹釣った、まあまあ。釣りすぎやぞ。足元できました。オオサンショウウオでお前釣りすぎやお前。オオサンショウウオやばいってお前。オオサンショウウオでお前一体何匹釣った気がするんやお前。釣りすぎやぞお前、ほんと。ほうか。やるかじゃあもう一匹。おやろう。お前あれ知っとるか。どれ？オオサンショウウオより釣れる魚。これ、これか。知っとるか。知らんこんな。ヤマフロッグ。ヤマフロッグ。ヤマフロッグ。これ釣れるやろ。おお、それ釣れる。オオサンショウウオより釣れるんじゃないかこれ。オオサンショウウオと、うん、遜色ないな。どっちが釣れるかわかんないけど。なんかちょっとエロティックな。オオサンショウウオめちゃくちゃ釣れるから、オオサンショウウオより釣れるとは言わんけど、釣れるんじゃないか。フロッグの目があるで。目が。目があるな。それフロッグってことはトップか。トップかそれ。いやいやそこにするし。フロッグってことはトップだろ。ドーンドーンだよそこで。ドーンドーンだよ。これの方が釣れるだろう。オオサンショウウオ超えるかも。ちょっとこれやっていくわ今から。生類系だな。やるわ。見てくださいこの山フロッグの動き。いいんじゃないこれ。山フロッグ。オオサンショウウオ。オオサンショウウオか。あの木のとこついとる？あそこのポイント。で木のつかんかった。ついとる、ついとるあそこ。ついとるな、ここな。ついとるな。でかいの入るもんね、あそこ。来た。来た。オオサンショウウオ？オオサンショウウオ。ああ、ちょっとサイズはちっちゃいけど。はい。もう、オオサンショウウオになると全部拾っちゃうな。小バスだ。小バスだけど。これ、あの、釣ったうちに入んない、これ。脳幹でいいよ、脳幹で。てかそのワームやばくねえかお前。これの安定感すごいでしょ。おお。このターンオーバーの厳しい状況のねこのダムの中で12月もうすぐ10お前冬だぞもう。そうだよ普通釣れないでしょこんなにな。この厳しい状況でめちゃくちゃ厳しい状況。オオサンショウウオ何としても売るみたいな感じやな俺いやめちゃくちゃ厳しいから売れんでもいいけど別にオオサンショウウオ釣れるわこれ。そう本当食った。ヤマフロッグ食った。ヤマフロッグ。ヤマフロッグでかいでかい。ヤマガエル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 来た。よしちょっとでかい。抜けん抜けん。抜けん抜けん。でかいこれ。ヤマガエル。おお。よっしゃ。さっきの俺のよりだいぶでかい。よく平均サイズだこれ。ヤマガエル。35。
これいいな。ヤマガエルも来るじゃん。ヤマガエルやばいって。これさっきからコツコツ当たる思ったん。こいヤマガエル、これ牙すごいね。ここ牙すごいでしょ。ここのあのこの辺のポイントのは牙強えわ。ヤマガエルゲット。ちょ、このヤマガエルやばいって。ヤマガエルマジやばいって。めちゃめちゃ釣れるこのヤマガエル。ヤマガエル、ヤマフロッグ、クタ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 、ヤマフロッグ、ヤマフロッグ、ヤマフロッグ、でかいでかいでかい、ヤマフロッグでかいか、お前ヤマフロッグ、ほらヤマフロッグ、案の定久々に来たな。ヤマほらヤマフロッグ来たな。おは来たのはね、やっぱ壁際だわ。壁際にポーン入れたら一発ヤマフロッグ。これはいい魚。ただサイズがね、50が出たいから50ないな。おるんだよ、おるんだよ。こここれいい。来た来た、ヤマフロッグ。あ、潜られた潜られた。来た来た来た。ちょっといいぞ、ちょっといいぞ。サイズ、サイズいいの来たぞ。ちょっといいぞ。あ、潜られた。ネギまた潜られた。あー、ネギ潜られた。ちょっといい、でかいぞこれ。でかいぞ、でかいぞ。ちょっとカメラ、あ、クロスか。釣れた釣れた、みんな釣れとる。でかい、いいの来たぞ。いいの上げろお前ちゃんと。いいの来た。どうなっとる。いや、いいのでかいんだよ。潜られた。よっしゃー、来た来た。よし、ヤマフロッグ。よし、でかい、でかいな。いや、でかいんじゃねえか、ヤマフロッグ。おい、やったなお前。38かも。いや、40ぐらいあるんじゃない。山フロッグ、飲み込まれちゃった。あ、いいね。40 40。おっしゃ、山フロッグ。逃げて逃げて、オッケー。オオサンショウウオ超えたかも、このヤマフロッグ。まあまあやばい、反応いいよね。いいな。じゃあ菊さん、その辺投げたら。あの辺がいいと思う。どうだろう、もうちょい奥か。あそこの岩怪しいよね、あの岩。いつい取るじゃん、ここ。あそこの浮き岩やばいよな。大丸がおるじゃん。ほんとか。お、来たで。浮き岩じゃねえ。ヤマフロッグ世界最強。ちょっと超えてきたわ、ヤマフロッグが。なあ、オオサンショウウオ超えてきた。ちょっとこのヤマフロッグがもうマジでヤバいんでね。あそこの角おらんか。いや、おると思う。あの角おるだろ、あのワンド。ちょっとあっこ攻めてみるか、軽く。おお、あそこピンで、ドピンではめよう。オオサンショウウオとヤマフロッグ。ヤマフロッグ、ヤマフロッグ来た。でかいぞ、でかい、でかい。どれどれ、うわー、でかい。おっしゃ、落ち着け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 、焦りすぎ焦りすぎ、焦るな焦る。よっしゃー、よしよしよし、オオサンショウウオ。よし、でかいぞこれ。しかもお前当たった時お前焦りすぎて黙りこくるのやめろ。黙りこぐってファイトするのやめよう。焦りすぎて40アップ。今日最大おったよな、オオサンショウウオ。おったぞ。下げて、こっち、待って待って、やばくないかなあこれ。45。いや40やけど、今日最大だろお前。45。これ今日最大だろ。最大
35。ジャンプが違ったわ。オオサンショウウオか、やっぱり。オオサンショウウオだ。オオサンショウウオなんよ。お前さ、当たった時黙ってくって巻くのやめろや。それにしてもさ、おこれもう冬やん。冬やな、寒いよ。めちゃめちゃ寒くてさ、でそのこの状況で俺は結構上げてるよね。上げとる上げとる、びっくりするわ。おもうこれ1日フルでやって坊主もありえるよね。12月11月まあ1匹出るか出ないかかなと思ったけど、おう朝一から出たもんな。出たな、出たもんな。俺らすごいぞ。俺らすごいし、おうあとオオサンショウウオ。そうオオサンショウウオすごいです。オオサンショウウオだから連れてんだって。オオサンショウウオだってみんなもう冬なんだ、バス釣りやめるっちゅうんだよ。やめるんだからな、寒すぎて。もう大体みんなやめてるよ。やめてるよ。も俺も昨日野池で一日やって坊主こいとるやん。あ、そうやな、一日やって坊主だよ。もう動画も動画しないけど、野池、まあ野池もだけど、めちゃめちゃ釣れるんだって。オオサンショウウオっていうか俺らがやってるで今日。40ぐらいの何秒結構釣ってるで今日。バラシも含めたらすごいよ。お映ってないところでいっぱいバラしてるからな。おじゃあ稼がいいってことやない。お前いや稼いよくない。いや厳しいよな。めちゃめちゃ寒いもん。ターンオーバーっていうかもうターンオーバーすごいしてる。本当にそんな感じよな、うん、急に冷え込んで。今日だって気温が最低気温が3度。ああめちゃめちゃ山の中だから特に寒いし。お厳しいよ。頑張っとるよな俺ら。よくやっとると思う。普通は釣れんね。釣れんし、もうやめて帰っとるわ。おこんな寒い状況でやめて帰っとるわ。風も吹くし、風強いし、めちゃめちゃやめて帰っとるわ俺は。何やその息がっとっけ。なあ頑張っとるぜ今日。頑張っとる。もうちょ、もうあと1匹ずつ釣る、うん、50 なんとか1匹釣ろう。50釣ろう。50眠ってる、冬眠仕掛けてる50釣ろう。何良さそうやな。え釣りがしやすいしな。釣ってくれよ。当たっとる。乗った。でかい。ちっちゃいんか。うわ、めっちゃ小さかったで今。バレたか。オオサンショウウオ食った。オオサンショウウオまた食った。食った。よし。釣るな。オオサンショウウオやっぱり。ちょっとサイズはちょっとちっちゃいんだけど。よし。オオサンショウウオ。やっぱオオサンショウウオだな。でもヤマフロッグも結構いいけど、オオサンショウウオやっぱりいいね。また釣れた。オオサンショウウオ。よ、でかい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 。ちょっと待て。手俺が取ったるわ。でかいでかい。でかいぞ。よっしゃ。でっかい。おい。これはいいぞ。オオサンショウウオ。よし。厳しいや状況は本当。何厳しい状況でよくやったなお前。この真冬のお前厳しい状況なの。こんだけお前厳しい色で釣るってお前技術がやばいな。これでかい40近いぞこれ。おい歯がすごいんだ。ここのすっこのバス歯がどんだけ40釣るんだよ。ごめん釣りすぎだ。釣りすぎだわ。ごめん。オオサンショウウオ食った食った。でかいか。またよっしゃよっしゃよっしゃ。オオサンショウウオ。おお今のボイボイルしたやつだこれ。こいつだよ。会いたかったの。ボイルしたんだよ。いや俺が探した魚こいつだよ。ほらこれだよ。これいいバスだろこれ。求めてたの。オオサンショウウオいいバスだろこれ。4枚食ったオオサンショウウオ。食ったオオサンショウウオ。これでかいんじゃないかそれ。今日一だ。今日一一番でかい。おおでかいでかいでかい。やったなお前。やばいやばい。でかいぞこれ。ドラッグやばいよ。やばいってこれお前。これいいぞ。これやばい。おお50あるんじゃねえかこれ。いやいやいや50あるんじゃねえかこれ。50ある。50あるぞこれ。
でかいの来た。空気吸わせろ、空気、空気。抜ける。よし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 。うわよーし。40。よしよしよし。食った、オオサンショウウオ。食ったな。一撃よ。俺。やっと牙が強い。俺が釣ったの何ぐらいかも。ね。40ジャック。俺こればっか3発でも40近いよ。40あるって。あるあるよな。4号だって。ぶんち突き出してこっち。わこうやって寄せれば4号。いうか45超えてるよ。4発。また40だぞ。4発やったな。お前4発。ああ、オオサンショウウオ。これはでかい。来るな。来るよ、オオサンショウウオ。この厳しい状況の中、お前よく釣ったな。やった。お前この厳しい状況で。ああ。オオサンショウウオ。これがやばいんですわ。トップでも釣れそうだな、これ。あ、オオサンショウ。今の6。バレた。6。おい、バレたぞ今。6あったな。6あったぞ今。ああ。でかかった今のは。でかかった。しゃあないよ、バレることもあるぜ。あ、でかいか。よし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 。またっつって、また40だよ。厳しいけどね、ほんと今日は。こんだけ厳しい中よう釣ったな。やっぱおるなここ。今日は厳しいけど。オオサンショウ寒いこんだけの温度でな。でっかいかと。綺麗なバスやね。ああ綺麗だよ、このバスは。よっしゃー、38。おるおる。あ、当たった当たった。あー、バレた。38。40あるよ。はい、ということでね、もう5時15分になりましたんで帰ります。暗くなってきたんでね。寒いね、めちゃめちゃ寒いね。寒い。だからもう今日やって分かったことはさ、寒くなると活性上がるのか。寒いけど活性上がるんだよ。いやじゃだから気温が下がれば下がるほど釣れるんだよ。でも当たりは鈍いね、ものすごく。ちっちゃいんだけど数が出る。当たりは冬爆。すごい鈍い当たりだけど、これは釣れるよ。明日はもうちょっとね、このショートバイトを全部合わせていくから、俺はあの琵琶湖であの雪が積もってる時入れ食いになったんだから。そうそうだよ。だから1月2月なんて一番釣れるんだよ、バスって。もっと冷え込むよ。オオサンショウウオだ。いやいやいや、釣れるんだよ冬は。いや、オオサンショウウオしか釣れてないから。いや、そんなことない。オオサンショウウオとお前のあの、なんだあれ、なんだ山ガエル、あれはやばいぞ。ケロフロッグ、あれだけだもん。あのケロフロックはやばいぞ。ああ入れ食い、入れ食いじゃない。冬になるとあれ釣れるんだよ。夏は釣れないんだよ。釣れないな。僕もほんと今日確信持った。皆さん寒くなればなるほど、ほらバスいっぱい。マジで寒い。気温が寒くなればなるほど寒い、冷え込んできた。ブラックバスって釣れるんだわ。だから夏とかは釣れないんだよ。明日ももっと冷え込む。ああ明日マイナスになるってことぞ。マイナス、マイナス、期待持てるの。ああマイナスになればなるほど釣れるんだよ。ものすごい当たり小さいけど入れ食いになる。数は出るぞ。見逃さんかったら。ああ。だったら明日もやったら。